この垂直に立てて電流を流した導線が試合中に落ちた雷の代わりだ。この周りに置いた方位磁針の針が指し示す形は円だ。まるで円のようにぐるっと導線を囲んでいる。電流の周りには円状の磁場ができるんだ。なるほど、この磁場、つまり磁石のような力を魔球に利用するっつの。ああ、いいか。バッターが打つ瞬間、ベースの上に雷を起こすんだ。するとこの周りに円状の強力な磁場が生まれ、磁石ボールはこのようにバッターを避けて飛ぶはずだ。おお、で、できるの？そんなの。雷を利用できるようにベースに細工しておけばいいんだろ。余裕だっつ。いや、雷が落ちたら試合中止だろ。大丈夫、奴らは甲子園に夢中で周りが見えてないよ。そっか、そうだな。いけるね、これな。やっぱりこんなのおかしい。どうした小林なあ、こんな汚いこと考えるよりさ、まともに練習しようぜ。小林、お前は勝ちたいのか、それとも努力したいのか。努力して勝ちたいんだ。じゃあ今から走り込んだら明日勝てるのか、今から千本ノックしたら明日勝てるのか。それは小林くん、無駄な努力はないってよく言うのは、意味のない努力は努力とは言わないからじゃん。意味ない努力はただのトローじゃん。俺たちが今すべき努力は勝つための努力だ。でもこんなのズルじゃん。スポーツは武道じゃない。ズルは発覚しなければ反則じゃないんだ。むしろ文句を言われるギリギリのとこまで勝つ努力をすべきなんだよ。絶対自分がフィールド外へ出したボールにもマイボールって主張したり、ほとんどぶつかられてないのに大げさに倒れてみたりするのがスポーツの正々堂々じゃんか。勝つためには魔球がいるんだ。みんなで一致団結して魔球を生み出そうって時にエースのお前が浮ついてどうする、小林。小林くん。小林。ごめん、みんな悪かった。俺ちょっと青春っぽいことを言ってみたかったんだ。何言ってんだ小林、これが青春さ。アンペール、みんな友情、努力、and 勝利だよ。よし、明日は魔球で完全試合だぜ。やっべえ、やっべえよ、雷どころか雲一つねえし。これじゃせっかく編み出した魔球が、もうジエンドだよ、ジエンドオブマイハーツだよ。お待たせいたしました、決勝リーグ第3試合、電力中学対強い中学のラインアップ。仕方ない、こうなったらどんぶり、お前がこっそりボールに変身するんだ。あ、そっか、バットを避ければ打たれない。軽動と打って変わって絶好の野球日和ですね、手取り川さん。帰っていいですか。ダメです、解説お願いします。でも帰っていいですか。でもってなんですか。ダメです、注目選手などお願いします。ファールボールにご注意ください。形は変わっちまったけど、まだ魔球は死んでねえ。行くぜ、俺たちの青春、ライジングサンダーマグネティックサイエンティックイリガル、ストライク&ストライク。これは救護班、救護班、直ちに出動してください。救護班、救護班、直ちに出動してください。救護班、救護班、直ちに出動。磁石の同じ極同士を近づけようとすると不思議な力で弾かれちゃうよね。こんな風に磁石の力が働いている場所のことを磁場って言うんだ。方位磁針みたいなちっちゃい磁石にも必ず磁場があるよ。方位磁針に電流が流れている導線を近づけると針が導線に対して垂直になるように動くんだぜ。これがどういうことだかわかるか。電流にも磁石みたいな力が働く場所、磁場があったんだよ。エルステッドがこの方位磁針の変化を発見したおかげで、電流が流れる導線の周りには丸い円のような磁場ができてるってことがわかってきたんだ。フランスの物理学者だったアンペールは導線の周りの磁場の様子をもっと調べたよ。そしたら電流の向きを変えると周りにできる磁場の向きも変わることが分かったんだ。これは学校のテストにも出るから公式サイトで解説するぜ。みんな、トンコバ村に来てみてね。